お疲れを、俺がレオです。久しぶりにソロキャンプにやってまいりました。今までキャンプしてきた中でも、この日は特に焚き火を見たい日でございました。今回はいつも以上に何も考えずにご覧いただけたらと思います。ビーミシャス。響くな。どうしたん？
こに住んでんのか。ここの猫さんですね。いっぱいいたもんな。ベムハ。あー、うまっ。ベムシャース。うまっ。あー、うまいうまいうまい。はい。というわけで、久々のソロキャンプを満喫させていただきました。何にも考えず、ただ焚き火を見つめていたい。何も考えずに飯と酒を楽しみたい。そんな一日でございました。みんなでワイワイするグルキャンももちろん大好きなんですが、やっぱりたまにはこういう一人時間を楽しみたいものでございます。ということで、ここまでありがとうございました。よかったら高評価、コメント、チャンネル登録よろしくお願いいたします。以上、オレガレオでした。お疲れおー。